Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3 100 Poets, 1 Verse. Module 29. Poem 82 to 84. Presenting human emotions, hardships of love and life. UGC EPG Pathshala Yokoso. デリ大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー3、100年一周。モデュール29、歌82から84まで。人間の感情を表す恋と人生の辛さ。これから82の歌を読みます。思いわび、さても命は、あるものを浮きに耐えぬは、涙なりけり。この歌を旧仮名遣いで書くと、思いわび、さても命は、あるものを浮きに耐えぬは涙なりけりとなります。ここに思いわびの思いは書くときには思いになります。ですからこのいとひの違いをちゃんと見ていてください。歌のポイントを見ましょう。耐え難い恋を忍ぶのは女性だけではなく作者のドイン星は老人になってからも若き頃の辛かった恋を思い出して読んだ歌であります。作者のドイン星は1090年から1180年頃までは生きていて、平安後期の歌人であります。俗名は藤原の厚頼で、出家した後の法名は道院になりました。歌人として重要な歌合わせに参加して演出し、多くの歌を残しています。歌の意味を見ましょう。釣れない人のために思い悩んで耐えてしまうかと思った命はまだあるものなのに、その辛さに耐えないで流れてくるのは涙だったよという意味です。語彙と解説を見ましょう。思いわび、人の気持ちを思いやろうとしない相手に思い悩む気持ちを表す語彙です。さても、そうであっても、命はあるものを、まだ命は残しているのに、命はのは、他と区別するために使われています。ここは、命は涙と区別されます。辛い思いがありながら、命が耐えられるのだが、涙は耐えられません。浮きに辛いことに、涙なりけり、涙だったなという意味です。感傷を見ましょう。自分の意思で制御できない恋の心を命と涙とを対立させて読んだ歌であります。人の気持ちを思いやろうとしない相手のことをひたすら
思い続けていて、すでに思う気力さえ失ってしまったという気持ちを表した歌であります。このような状態の中で、命はまだ耐えて生き続けているものの、耐えきれないのは涙であります。この後は、大事な語彙をもう一度見ましょう。思いわび、さても命は。ですから、こういう大事な語彙をもう一度見て、理解して、覚えて、この歌を楽しんでください。次に、83の歌を見ましょう。まず歌を読みます。世の中よ、道こそなかれ、思いいる山の奥にもしかぞなくなり。この歌の旧仮名遣いを見ましょう。世の中よ、道こそなかれ、思いいる山の奥にもしかぞなくなるとなります。ここに気をつけていかなければならないことは、思いですね。書くときには、思いと書きますが、読むときには思いですね。思いいるの思い。もう一度読みます。世の中よ、道こそなかれ、思いいる山の奥にもしかぞなくなりとなります。この歌のポイントを見ましょう。現世における人生の辛さから逃れる道はない。逃げる道はないですね。という事実を読み、鹿の声を聞いて、作者の心は一層孤独を感じているのであります。作者の皇太后宮の大部都市なりは、1114年から1204年まで生きていて、藤原の都市なりとも知られていて、平安後期の苦行、歌人で、藤原の利忠の子で、有名な歌人である藤原定家の父であります。子供の時から詩歌に優れ、数億の歌合わせの伴者を務めました。その以外に、後白河院の命により、潜在宗を先進して、若どころの復興にも努めました。晩年に病気のため出家しました。歌手に長州英宗、春世歌集、歌論書に高麗風亭賞などがあります。西行法師と並ぶ平安末期最大の歌人としても知られています。歌の意味はどうでしょう？それも見ましょう。この世の中に悲しみや辛さを逃れる道はない。世の悲しみを逃れようと思い込んで入ってきたこの山の奥にさえ、悲しげに鳴く鹿の声が聞こえてくるのであります。という意味になります。語彙を見ましょう。最初の語彙は、道こそなけれ、この道しかないと思っていることです。思い入る、深く考え込むことです。このいるは山に入ることが重ね合わされています。次の語彙は、しかぞなくなる。
鹿があのように泣いているようですよという意味ですね。鑑賞。この歌では宗教者として作者の深い仏教的な思想が捉えています。作者の春勢は悲しみに落ちている世俗界への執着をやめて、宗教にふさわしい人里、人が住んでいるところ、里ですね、を離れた奥深い山の中へやってきたが、それにしてもこの深い山の中で鹿の鳴き声が耳に入ってくるのを避けられません。鹿の悲しい声がこの山奥まで来ても聞こえているということは、鹿も悲しく人間も悲しいということです。もう一度大事な声を読みましょう。道こそなけれ思いいる鹿ぞなくなる。こういう語彙をちゃんと理解していて、この歌を読んで楽しんでください。次に84の歌に入ります。ながらえばまたこの頃や忍ばれん牛と飯よぞ今は恋しき。この歌を旧仮名遣いで見ると、ながらえばまたこの頃や忍ばれむ牛と飯よぞ今は恋しきとなります。恋しきのところには旧仮名遣いで書くと非になりますが、読むときには恋ですね。この歌のポイントを見ましょう。辛いと思った過去も今は懐かしい。今の辛さは将来に懐かしく感じられます。人間は悲しみと苦労から逃れることはできないと作者は言っているし、自分を慰めていることもこの歌に見えます。作者の藤原の清介阿尊は1104年から1170年まで生きていて、平安末期の公家歌人で百人一首の79番歌を読みました。百人一首の79番歌を読んだ藤原の秋助の子であります。作家ですね。秋助の子であります。あまり高い官位職に至らなかったものの、科学に優れ、歌に優れていて、当時の歌壇の第一歌人として知られています。多くの歌合わせの反射を務めたほかに、歌壇を牽引するものでありました。多くの和歌以外に、歌手に清助阿尊衆が歌に袋蔵子、奥義章、和歌一次章などがあります。歌の意味を見ましょう。これからも生きながら得るならば、辛いと感じている私の現在もまた後になって懐かしく思い出されることでしょう。なぜなら辛いと思って
過ごした昔の日々は、今になって恋しく思い出されることである上に、語彙を見ましょう。ながらえば、このように生きながら得ていれば、生きながら得るなら、生きていれば、また再びのことですね。また再びのことで、今、過去の時を懐かしく思っていますが、将来にまた現在が懐かしく思われるのであろうという意味になります。この頃や忍ばれむ、この頃は現在で懐かしく思い出すという意味です。牛と虫よ、作者が過去に経験した辛い日々のことを今指していますね。この語彙が指しています。今は恋しき、辛いと思っていた昔は今になって恋しく思い出される意味です。鑑賞を見ましょう。この歌では作者の藤原清介が現在から過去を思い、将来の自分から過ぎ去った現在を思い出されると想像して、時の流れの不可思議な力に思いを馳せています。辛いと思っていた昔の日々をこの頃振り返ってみると、懐かしく思い出されるように、今の日々もまた同じく将来に時から振り返ってみるとき、今の辛さも懐かしく感じられるのであろう。つまり、過去を懐かしく思い、現在は辛いと思うのは人間の性格であろう。もう一度大事な語彙を見ましょう。ながらえば、また、今は恋しき、この頃養われむ、牛と虫よ、という語彙ですが、この語彙をちゃんと理解して、この歌を読んでいってください。